方をちょっと。佐久間さんが意図的にやらしくやってること、はいはい、その人間をいかにどう見せるかってことが重要なんですよ。人が自分に持ってないところを見つけることによって、うんうん、それで尊敬ができるようになると、うん、人間関係もうまくいくし、うん、自分も得することが増えると、はい、いうことを言ったので、これは本当にいいこと言ったなと。ありがとうございます。チャンネル史上初めていいこと言ったので、ね、結構喋ってるけど、ね、これはね、本当に今日はね、本当お祭りですよ。そんないいこと言う人だと思わなかったんで、佐久間さんが。本当ですか、はい、ありがとうございます。なのでこれをじゃあ、はい、それを、はい、ただね、最後に言ったんですよ、うん、彼は、はい、ね、そういうところ直接的に褒めるのはね、うん、なんかやらしいと、そして警戒されると、うん、なので、うん、ちょっと仲良くなってから徐々に出していこうと、うん、本質を聞くときとかですよ ね、 そうですね、深い部分聞くとき、そうだ、うん、それはそうだと思います。なので、はい、それの仲良くなり方をちょっと任し僕のですね、はい、はい、まず僕が初対面で接したときに、はい、やるのが、うん、開始1時間で5回ありがとうをもらう基準値です。これ、ほうほうほう、いや何でもいいんです、本当に何でもいい。例えばおしぼりを勝手に交換して手渡しをちゃんとする、これ自然出るんです、ありがとう。で自然なありがとうでもいいんですよ。いやありがとうを繰り返して言ってる人っていうのは勝手に自動的に脳で親近感を持つんですよ。だって感謝をするんだよ。感謝をするっていうのは脳が考えてありがとうが勝手に出るんですよ、狙ったありがとう以外は。なのでってことは感謝をされる人でしょ、うん、あの言い方を変えると、はい、そういう人になっていく。要は気持ちがあれこの人好きかもっていうの自動的にそっちのゾーンに入るようになる、はい、率が高い。僕の、 あの統計学ですよ、僕の持論ですよ。なるほど、はい、じゃあ今見てる皆さんにね、はい、ちょっとお礼を。ありがとうございます。あ、気持ちいいですね。見ていただいて、はい、いつもありがとうございます、はい、今まで見ていただいてありがとうございました。過去形だから終わっちゃう番組が終わっちゃう。違う、終わらない。その可能性も含めねじゃあなるほどなるほど、それはいいかも、うん、ありがとう、ありがとうの基準値っていうものがすごく、要はお互いの信頼残高が上がるんですね、うんうん、で、これが面白くなるのが向こうからも、要はこっち側が喜ぶことをやってくれる、その瞬間にありがとうを言う、はいはい、要は向こうがやってくれた細かなことを気づきありがとうを言うんですよ。おー、それは、それを、あ、喜んでくれたってなるんですよ、人って。なるほど。いつも言われなかったことだったらなおさら、要は気づくことも大事ってことです、うんうん、自分が、あの言ってもらうことも大事、はい、ありがとうの連鎖を生ませるんですよ、はいはい、それが人の信頼残高が高まってくる一つのバロメーターになるんですね。信頼残高っていうのが重要なんですか。はい、要は人が信用してくるっていう、要は一緒にいて心地いいとかもそうです、はいはい、うん、居心地がいい空間の方が次呼びたいじゃないですか、普通に、うん、居心地が悪かったら気分悪いなと思う人ってやっぱ誘いづらいし、はい、誘われてもちょっとなってなっちゃうじゃないですか。なっちゃう。でもならない人っていうのは自動的にタイミングが合えば行くじゃないですか、うん、選択が、はいはい、だからそこにまず入る。で、好きかもでいいんですけど、要は嫌い属性じゃないカテゴリーに入ることが重要。相手にとって、はい、そうですね。そこからはもう常にその空間にいるのでやっぱり楽なんですよ。なるほど。なので向こうが望むことをやっぱり察知するための質問能力っていうのも重要にはなるんですけど。おお、わかりました。ちょっと今ね2つ出てきたんでね、重要事件が、重要事項が、はい、まずじゃあありがとうを先にちょっと片付けたいのが、はい、ありがとうを言ってもらうために、はい、佐久間さんが意図的にやらしくやってること、はい、やらしくやってること、はい、じゃあ会食のじゃあイメージでいいですか。会食で、はい、会食のイメージでいきますか、はいはい、まず僕は本当に単純におしぼりはでかいです。わざと1時間の間に入れます。いや1個目ね、1個目おしぼりって最初に多分手拭くんですよ、うんうん、外から来て、はい、大概皆さんなので本質で言ったら1回回収して新しい方がいいんですよ。なるほど。これは本当なんですよ、だって手拭かれてるんで。1回目でもう使った瞬間に変えちゃう、変えてるって当たり前なんですよ本当。だって汚いのものを多分食事して口に拭くっておかしいじゃないですか。あ、確かにそれはありますね、はい、1回もう使っちゃったから変えるのは当たり前だと、はい、そうです。はいはいはい、おしぼり業者も儲かるしそうですね、いや洗濯業としてはね、そう、それがまず一つっていうのと、あとはなんか取り分けするっていうのは当たり前なんですよ。当たり前っていうかその立ち位置によっては取り分けをして差し上げるということ、はい、お、はい、でもこれは
僕は当たり前でしたし、あの営業もやってましたし、お客さんに対してやるのっていうのは当たり前のことなんですよ、うん、僕はね、はい、人として、はい、だけどさ、いいよいいよっていう人もいるんですよ、うんうん、ね、それありがた迷惑って思われる人もいると思うんですよ、はい、でもやってもらっといてありがとう言わない人もいないんですよ。なるほど、ね、なのでそれをい、なんか、なんだろう、いやらしくなくやるのがポイントですね、うんうん、要は来た瞬間にもう率先する、はいはい、もう間髪な抜きにやるんですよ。迷わない。ほうほうほう。迷ってるとなんか、あ、相手を探るってなるんですよ、うん、だから気使わせたくないってなるんですよ、うんうん、こっちの心情って、はい、でも間髪抜きにやるとその心情の不安な心情もなくて、うん、あ、無理させてるとかもなくて単純出るんですよ、ありがとうが。だからもう用意しとくっていうか、もう動くって決めとくんですよ、来たらやるって、はいはいはい、同時に3皿ぐらい来たらどうしましょう。同時に3皿ぐらい来たら、いや、それはあのサラダからいきましょうサラダから、ね、はい、取り皿、そう、あと取り皿が明らかに足りないじゃないですか、はい、今の話で言うと3皿あったらシーザーサラダとアボカドサラダが出てきたらどっちかで、ね、シーザーかなタレが先に、濃いめから先に言っといた方がいいかな。いや、そうなんですけど、さっき言ったその大皿が3つ来た時って、うん、取り皿が絶対足りないんで、そういうところもすかさず店員さんに呼ぶで、あのそのお客様、その対面にいらっしゃる方は自然にこう考えるんですよね。あ、気の利く人かもしれないなって、はいはい、いやらしい人かもしれない、そう思われてもいいんですよ。でも誰もが口にしなかったことを率先して動く、うん、すいませんですよね、はい、店員さん呼んで取り皿をもう少しもらっていいですか、うん、っていうことを言うことですね。で、あとは衛生面になっちゃうのかな、菜箸はどうするかとかね、はいはいはい、っていうところも僕は一応気を使います。なるほど。いや、潔癖の人もいるからだと思います、うんうんうん、僕は、はい、かもなく不可もなくだったら菜箸はもらっといていいじゃないですかっていうイメージです、はいはい、でそれぐらい一応気を使ってるんですね、今来た、料理3つ来ただけでも、はい、っていう気を使うというところと、あとは確実に飲み物が減るので、はい、絶対にそこは見とく、うんうん、で自分から先に飲み物を開くようにはしません、はい、これポイントです。なるほど。自分が先に減ってて、あ、すいませんおかわりでっていうより、お客さんのペースに合わせた方がいいんですよ。先方さんのペースに合わせた方がいいです。自分が酒が好きだとしてもやっぱりお客さんがそのペースで飲まれてるんで、ペースを合わせてった方がいい、うん、だから、あ、なんか飲み物を飲まれますか、僕もちょっと頼もうと思ってるんで、だとしたらより気は使わないってことです。はいはい、嫌気がしない。だから同タイミングでやっておくと、そのドリンクを1時間に1杯ぐらいは空くと思うんですよ普通、はい、なのでそのタイミングで僕もなのでっていうのをさらげなく言うと、あ、ありがとうっていう言葉がさらっと出る。おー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 。なので同時に合わせる。あとはもうなんか会話上の気もするんだけどな、ありがとうって言わせる。多分佐久間さんはもうあれですよね、その4つのことをやってて、もう自然に相手がありがとうって言いたくなってる気持ちにさせちゃうっていう、これだからもうちょっとしたことでもありがとう出ちゃったみたいな、あれ言いたくもないのにありがとうって言っちゃったみたいな状況に追い込むんでしょうね。僕はその1時間の間っていうのは常に会話が行われてるわけじゃないですか、はい、その相手と、はい、時にありがとうを狙ってる会話も仕掛けているので、あ、じゃあ会話でなんとか言う、うんうん、これはまあずるい逃げ方ですけど、まあありでしょう。またこれはね深掘りしましょう。 ありがとうがもらえるような会話の仕方ですね。いや、そう、それはね結構深いんですよ、はい、なのでそれは会話上が多分僕は最後に使えるありがとうですね、うん、なるほど、はい、それは人間面を見てありがとうになるので、うん、その人間をいかにどう見せるかってことが重要なんですよ。なのでそれはちょっと別テーマでお話しさせてください。そうですね、はい、そうですね。もう会った瞬間から人に好印象を与えるというよりも仲良くなるために必要なことっていうところでは、ありがとうということを僕は重要視しているのはあります。わかりました、はい、視聴者さんがね、はい、もうこんなね、いろんないいことを聞いてね、もう今感謝の気持ちいっぱいになっててほしいですよね。その場合でも読者さんからは、はい、視聴者さんからは、はい、ありがとうって言ったとしても伝わらないんですよ、はい、チャンネル登録がございます。僕はその気持ちが何人にも伝わったんだなと思います。なるほど、チャンネル登録が増えること、はい、なるほど。もう一個あるんですよ、はい、グッドボタンを押してもらえると、あのコメントなくても、あ、伝わってると、ありがとうが伝わってると、はい、皆さんのありがとうが伝わってますよというのは僕は感じ取れます。じゃあありがとうって思ってない人もたくさんいると思うんですよね。そういう方々の行動というのはコメントでありがとうをくれるとですねありがとうの使い方が分かりましたと、もし書いてくれたら、はい、あの僕は本当にストレートに伝わります。あ、よかったよかった、はい、なのであのできればですね、チャンネル登録、グッドボタン、それからコメントの方を、よろしくお願いします。ありがとうございます。
はい、皆さんご視聴ありがとうございました、もしね参考になっていただけたらいいね と、コメントの方よろしくお願いします。またチャンネル登録もお願いいたします。